5月25日サッカーのトップチームに所属する愛媛 FC 藤本芳樹選手と忽那恭司選手によるオンラインでの母校訪問が久米中学校で行われました。これは総合学習の時間を利用し職業に学ぼうというテーマで講演を実施するもので、社会人の先輩である2人がプロサッカー選手として生徒の疑問に答えました。生徒たちの質問に選手2人が中学校生活でどのような思いを持ちキャリア形成を行ってきたかを熱弁しました。そんな勝てるかもどうかもわからないようなことにどうしてそんなに本気になれるのかっていうことを教えてほしいです。私は職業はあまり決まってないんですけど、お二方がその将来のために選択肢を増やすっていうのが一つ大事だって言ってたんですけど、そのために今の私の中学生の私ができることはやっぱり今から勉強することだと思うので、ちょっと勉学はもうちょっと頑張ろうかなと思いました。藤本選手や忽那選手言われたみたいに、何事にも挑戦することや家族友達を大切にすることが改めて実感することができました。そのことをこれからの自分の将来に向けてモットーにして努力していきたいと思います。藤本選手はプロサッカー選手を目指すために自分の決めた道を信じてプロサッカー選手になったので、僕も自分が決めた道はと信じて夢が叶うようにしたいです。このオンラインでの母校訪問を通じ、多くの生徒が将来の夢や希望を抱いたことでしょう。